スリープフリークス講師の大鶴です。今回はキューベースのテンポと表紙の設定について解説してまいります。プロジェクトのテンポはトランスポートパネルのこのテンポと書いてある部分、こちらで設定していきます。もしこれが表示されていない場合はトランスポートパネル右クリックをしてマスタープラス同期、これにチェックが入っているのを確認をしてください。初期設定のテンポは120に設定されていますけれども、この状態では何も編集することができません。編集するためにはこのテンポの文字をクリックしてフィックストという状態にしておきます。これで編集できるんですが、一番お手軽な方法はこの数字を上下にドラッグをします。上にドラッグするとテンポが上がる、下にドラッグするとテンポが下がる。その上下に合わせて画面のルーラーも伸び縮みしているのがわかるかと思います。細かく設定していきたい場合はこの数字をダブルクリックをしてキーボードのカーソル、これで上下で1単位で動かすこともできますし、あるいはもちろん数字を直接打ち込んで設定していくこともできます。設定したテンポを確認するにはメトロノームを使います。キューベースではメトロノームのことをクリックと呼びますけれども、このテンポの上にあるクリックという文字を点灯させて再生をしますと、このように設定したテンポで拍を鳴らしてくれます。もし音が鳴らない場合は上メニュートランスポートからメトロノーム設定、こちらを選択して再生時メトロノーム、ここにチェックが入っているかどうかを確認してください。また表紙を変更したい場合は同じこのテンポの項目のところにある4分の4という数字、こちらをダブルクリックします。この状態でカーソル、キーボードのカーソルですね、上下させれば表紙変えれますし、単位も変えたい場合は直接打ち込むことになります。はい、このような感じですね。はい、再生するとクリックの表紙が変わっていることも確認できます。テンポや表紙の設定については以上となります。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。 PC の方はスリープリークスのロゴをクリック、スマートフォン、タブレットの方は動画の下チャンネル登録をタップしてください。